一発でもっと立ち悪いことしてきた人がいる。赤の他人に話さなくちゃならないから。俺みたいな奴なんか好きにならない。うん、約束はしなくていい。ホワイトアルバム2、幸せの向こう側、2012年アクアプラス。どうもアラヤンです。さあ今回は矢田さんと小春の会話からいきましょう。え、あ、うん、そうなんだ。それは、そうかもしれないけど、闇が深い春樹が矢田さんに謝罪したって話の続きでしょうかね。でもさ、私思うんだけど、これで良かったんじゃないかな。あいつなんだか言ってること変だったし。え？そりゃ確かに私は会ったことないけど、でも美穂子の話聞いてるとさ、ごめんなさい。よく知りもしないで彼のこと悪く言ったりして。そうだね、話してみないとわからないよね。え？けどさ、彼もうバイト辞めたんだよね。会って話すってどうやって？大学の方乗り込む？美穂子にそれができる？でしょ？だからさ、もう諦めた方が。小春が先に乗り込んじゃってますから、もし一緒に行くことになったら春樹にバレちゃいますもんね。違う、矢田さんにバレちゃいますもんね。分かったから、だからもう泣かないの。そうだね、もう一度会って話さないとね。自分の気持ちに決着つけないとね。頑張れ美穂子、私もできる限り応援するからさ。じゃあそろそろ学校出ておいでよ。みんな寂しがってるよ。まだ休んだままなんですね。うん、じゃあね。おはよう小春。何？今の矢田から？今日も休み？おはようさゆり、あこ、今日もギリギリだね。なに、まだフォローしてんの？別にどこも悪くないでしょ。推薦がほとんど決まったからサボってるだけで。そんなんじゃないんだよ、ちょっといろいろあってさ。あの子ちょっと勝手なところあるよね。小春が面倒見すぎるから頼りきってる感じ。矢田さんのイメージが周りからはあんまり良くないんですね。だからそんなんじゃねえ。本当に矢田も連れてくの？卒業旅行。当たり前じゃない、今さら何言ってるの。イメージが良くないっていうか、ちょっと嫌われてる感じなのかな。あの子さ、修学旅行の時もちょっと揉めたじゃん。で、旅館で雰囲気悪くなっちゃって。思い込み激しいところあるんだよね。一人で勝手に落ち込んで周りまで暗くするみたいな。揉めるってのは本音で話せてる証拠。あんたたちだって好きだからきついこと言うんでしょ。なのかな。ま、小春がそう言うなら。それよりもこっちの資金難の方を心配して。そろそろバイト始めないとやばいかも。貸すよ、足りなかったら。別に返すのはいつでもいいし。そういうブルジョワなこと言わないで。さ、ホームルーム始まるよ。教室戻ろ。あこさんの一言かっこいいな。高校生と思えねえ。はーい、委員長殿。前期のね。よー、おはよう杉浦。急がないと遅刻だぞ。これは刹那の弟じゃないのか。遅刻はそっちでしょ。委員長のくせに廊下を走るな、小木曽。やっぱり後期が荒れちゃね。後期の委員長をやってたんですね、刹那の弟が。また千秋は
学校に泊まってんのか。眩しい。もうとっくに夜が明けてるからな。そういえば今何時？始業前にもしやと思い顔を出した荻島研究室には、そのもしやの元がまたしても寝袋に包まれていた。8時40分。それでもまだ時間を聞かれるあたりは、曜日を聞かれた先週に比べたら進歩。ちょっと、まだ一コマ目も始まってないじゃん。もう少しゆっくり寝かせといてよ。まだ夕べの酒抜けてないのに。大学の一コマ目って何時からでしたっけ？なんてそんな低いレベルで満足してたら、とてもじゃないがかわいそうすぎる。ツッコミどころが多すぎてまともに反論する気も起きないが、あえて一つ、レポートも書かない奴が学校に泊まり込むな。今後の俺が寝袋からむくりと起き上がり、髪をかき上げながら盛大にあくびをする泉。早く起きろ。先輩たちが来る前に片付けて出てけよ。女の寝姿を目の当たりにしたんだからさ、もう少し照れが入ってもいいんじゃない？俺にそういう態度を取ってほしいなら、もう少し色気のある仕草とか表情とか喋り方とかあるんじゃないのか？何？春樹ってばそういう思いっきり女の子っぽい女の子が趣味なわけ？そんな話はどうでもいいだろう。今日の春樹はちょっと冷ためですよね、千秋に。ああ、自分から振っておいて逃げてる。待って、一つ突っ込むと10個言い返されるからやめとくね。自分だけ留飲を下げておきながら俺の反撃を封じるな。汚いぞ。で、春樹はどうしてわざわざ朝早くからそんな色気のない女に会いに来たわけ？朝でないと大学いないじゃないか、お前。泉に会いに来たと決めつけられたのは尺だが、今回ばかりは事実なので言い訳もできない。とうとう私に本気になった？さっきから色気がない色気がないって言ってたのは、本当の気持ちを隠すための照れ隠し？ああ、本気だと思う。おお。未提出のレポートの締め切り、教授に頼み込んで冬休み前まで伸ばしてもらったから、何が何でも完成させてもらうぞ。この辺は春樹はブレないですね。考えてること全部顔に出るな、こいつ。なんという分かりやすいやつ。どうやら泉の教育係らしいからな。俺は任命されたからには全力で当たる所存だ。今後ともよろしく。あれ、本気だったの、教授らしい。というか嘘から出た誠だったみたいで、何しろ今の出席率と課題提出率と試験結果では泉は遠からず除名処分になるのが確定という状況で、そんなところにひょっこり顔を出し彼女を心配する素振りを見せてしまった俺は、教授にとっては地獄で棒に当たったようなものだったとか。ちょっと春樹、なんでそんな勝手な約束取り付けてくるのよ。そして泉は予想通り自分に背負わされた理不尽な義務に怒る。レポートとか課題の未提出なんて気づかれなければどうってことないじゃん。あるわい。あまりにも理不尽な言い草とともに、そもそも絶対気づかれてるから、ちゃんとチェックされてるから。いざとなったら手伝ってくれるんだよね、春樹。まあ少しくらいなら。教授にも頼まれたし。よし、じゃあ担当分け、テーマ選定と資料集めとレポート作成が春樹で、その他全部が私ってことで。それは全部春樹に任せっきりってことじゃないのか？それ全工程だから、何一つ自分でやるつもりないのかよ、お前は。見守ってあげる、そばにいてあげる。あ、午前中とか深夜とか空いてる時間だけだけど。そ
そっちが俺の立ち位置だろ。しかもそれだけのことにすら時間制限って、こいつは一体一日を何時間で生きてるんだ。そもそも俺、泉が大学にいるの寝てるか飯食ってる時しか見たことないぞ。だってさ、私がここ来るのは本能に根ざした欲求に勝てなくなった時だけだし。大学来てない時は何やってんだよ。確かに食欲と睡眠欲以外の項目については考えないことにしよう。そりゃまあ遊んだり趣味に時間費やしたり大声出して騒いでたり、一つ一つの行動が全然脈絡ないじゃないか。あとこっちの質問に対して疑問形で答えてるぞ。そういう日本語の使い方をするな、国文のくせに。言葉の使い方なんて時代で変わっていくんだから、ずっと古い用法にこだわって文句ばっか垂れ流すのも痛いと思うんだな、私は。もういい、何とでも言え。とにかく泉のレポート提出期限は今月中。クリスマスも正月も返上したくなかったら何とかしろ。逃げたね。ああ言えばこういう。何とでも言えと言ったはずだ。俺に論争する気すら起こさせないとは、なんというどうしようもないへりくつだ。というわけで、これから毎週水曜はゼミの後、夕方から開けとけよ。それはつまり、私にゼミに来いと。所属してんだから来て当然だろ。しかも夜の研究室で春樹と二人きり、それはまずいんじゃない？大丈夫、夜なら先輩たちもいる。私人がたくさんいると集中できない。本当にああ言えばこう言うな。なんて身勝手な。お前人生もうちょっと真面目に生きろよ。一番の新入りのくせに態度でかいこと。出ないとずっとパシリ扱いするやつがいるからな。仕方ない、特別に面倒を見させてあげよう。あんたも理解のある仲間を持って幸せ者だね、ハルキ。なんで上から来るかな、こいつ。俺じゃなかったら今頃犯されてるところだぞ。いや、そもそも泉は元からそういうやつだったっけ。見かけない顔だね。ああ、急に千秋との出会いのシーンですね。天文？何？じゃああんたここでは1年生？そっか。それじゃあ歓迎会やらないとね。遠慮しないの。今日から仲間でしょ。というわけだからビール買ってきて、新入り。専門家庭になって最初の教室で隣同士になったのが運の月。整形から転部してきた俺が物珍しかったのか、その日のうちに缶ビールでの歓迎会、学食での二次会、居酒屋での三次会と次々に連れ回されたっけ。俺の出たばかりのバイト代を原資に。初めからこういうやつなんですね。けれどこいつのこの仕打ちが原因で、俺は1週間で同学年のやつら全員に顔を覚えられ、そして付属の頃のように全員の頼まれ事を引き受けるようになった。おお、書き込みすごいね。じゃあちょっとこのノート借りるよ、北原。何？小木島ゼミ行くの、春樹？あそこ課題多いって話だから別のところにしない？仕方ないな。私が落第しないようにちゃんとフォローしてよ。なんやかんやでついてきたんですね。整った顔、引き締まったプロポーション、少し気だるげながら耳をくすぐるような心地よい声。ここまで造形的によくできた女でありながら、ここまで女を感じさせない女は初めてだった。おっと、突然選択肢。あ、ちょっと待って、これ記念すべき1回目の選択肢じゃないですか。やったね、ついにゲームとして1つ目の選択肢がやってきましたよ。嬉しいな。ちょっと嬉しいついでにここでセーブしとこう。嬉しいわ、ついにゲームとして成り立ったわ。ずっと
ストーリーを読み進めていくだけでしたからね。さて、てことで、どっちから行こうかな。苦手だこいつで行くと、そうね、千秋との関係性は壊れていきそうだから、なんとなく心地いいで行きますか。何を笑ってるの？そんなに私と一緒にいられるのが嬉しい？春樹も分かりやすいやつですからね。すぐ顔に出ちゃう。まさか。ああ、嬉しいね。言ったところで、周囲にはあまりにキイに見られ、しかも泉には当然のように受け止められるこんな言葉、百害あって一利なしだから絶対に口にしないけど、それでも普通に友達でいられる泉のことが心地よかった。見返りが来ることを恐れずに世話を焼けることが俺にとってはありがたかった。ただまあ、少しでも泉がやる気になってくれたなら、そっちは嬉しくないこともないような気がする。持って回りすぎだよ、春樹。逃避かもしれない。女の子とまともに向き合えなくなった俺が、なんとか女に分類される人間と一緒にいることで、男としてのバランスを保とうとしてるだけかもしれない。難しく考えすぎでしょう、春樹。何しろこの失礼な発想をできることが泉千秋という友人のかけがえのない部分だから。こっちに来て初めて俺に声をかけてくれた恩人だからな、泉は。春樹。そんな恥ずかしいセリフ突然吐いちゃうのが春樹なんですよね。慣れ慣れしいけど深く踏み込んでこない、損得感情で付き合える。人から受けた恩や好意を都合よく忘れてくれる。そうやって俺の抱えたものを忘れさせてくれるダメさ加減が心地いい。それこそが今の俺が異性に求める気持ちだから、この女とは恋愛抜きで友達でいられる。それじゃ毎週水曜ね、夕方から開けといてよ。いつの間にか主導権が向こうに。ああ、任せって。あんたの体とあんたの頭と、それからあんたの部屋の鍵をね。あ、マンションの場所なら大丈夫、ちゃんと覚えてるから。専門家庭になって最初の教室で隣同士になったのが運の月。整形から転部してきた俺が物珍しかったのか、その日のうちに缶ビールでの歓迎会、学食での二次会、居酒屋での三次会と次々に連れ回され、そこで潰れかけたこの女はあろうことか初対面の俺の部屋に上がり込んで、そのまま四次会になだれ込みやがった。あの後の掃除は大変だったっけ。大丈夫、約束するから。何を？何を？何もしないから。少なくとも私の方からはさ。訂正、やっぱ苦手だこの女。春樹が手を出してこないの分かってて言ってんですよね。で、テーマは決めたのか？まあね。へえ。本日のゼミも終わり、研究室が4年や院生でにぎわう時間帯、やっと本当の目的で研究室を利用できる境遇にありながら、大学にあっさり背を向けて家路を急ぐ俺たち。何かが違う、どこかが間違ってる。北陸地方の民話についてちょっとね。また珍しいものを選んだね。そりゃまたえらくマニアックな題材だな。資料とか揃うか。大学に入る前に一度詳しく調べたことあるから、その時の資料を丸写しすればなんとか。昔は勤勉だったんだな。なんでそんなこと調べてたのかすんげえ気になるけど。しかし今は俺の隣にいる泉のモチベーションを保つことこそが全てにおいて優先される。部屋を提供したりとか、マンションに女連れ込んだりとか、二人きりで数時間を一緒に過ごしたりとか、他の人間なら、いや数年前の俺でさえ心ときめくはずのイベントが、今はもうずっと胃に重くのしかかるただの義務。それにしても泉って向こうの出身なのか？富山？石川？東京生まれの東京育ちだけど、なんでそんなこと聞くの？いやいや、
北陸地方の民話なんか調べてるからでしょう。いや、なんでって。相変わらず目の付けどころがエッチというか、俺が思いつかないことを平然とやってのけるというか。普通地元の人間でもないやつが学園時代にそんなこと調べるか。大学受験とだって何の関係もないだろ。泉、泉はそんな素朴な疑問を呈した俺の顔をまた心の中まで覗き込むようにじっと見つめると、春樹はさ、真面目で勤勉かもしれないけど無駄な努力をするゆとりがないよね。え、バカにしてるわけじゃなさそうなんだけど、なんだか少し残念そうなため息をつくと、やっぱり俺の少し痛いところをついてくる。どうせ今日の夕ご飯もさ、コンビニ弁当か外食で済ませようとか考えてたでしょ。せっかく二人で食べるのにさ。いや、ちょっと待て。お前、晩飯まで俺に作らせるつもりだったのか。ほらね、そういう一切の無駄を省いた非人間的な生活サイクルが。それってゆとりとか余裕とか無駄を楽しむとか以前に、俺が泉に貢ぎっぱなしなのでは。確かに。なんて言うんだろう、男としての器小さくない。ああ、私を失望させてほしくないよね、春樹。お前のことはお腹を痛めて産んだ記憶もないのに、なんでここまでパラサイトされなくちゃ。あれ、また小春がいてるぞ。泉の芸術的なまでに俺に合わせる気のない会話に、いつものように脳を心地よく揺すられていたその時、正門のところに人待ち顔の昔見慣れた制服姿の少女。ん？先週同じように俺を待ち伏せて俺の感情をぐちゃぐちゃにかき回してくれた、あの子？春樹の彼女？待て、なんてこと言うんだ。あの制服、付属のだぞ。春樹の分けあり女？人の言いたいことをきちんと理解してくれ。向こうの視線が俺に向かったことを敏感に察知した泉が、わざと斜め上の質問をして俺に揺さぶりをかけてくる。ブラフだよな。本気で俺の守備範囲とか信じちゃいないよな。じゃあ何なの？彼女に見つかると何かやばいの？実は彼女の友達にちょっと悪いことして、それで彼女を怒らせてて。なんだよ。彼女の友達って同級生なんでしょ？結局ふざこの子に悪さしてんじゃん。確かに春樹の今の説明じゃそうなるよね。待て、悪さと悪いことの間には埋めようのない深い解釈の溝があること知ってて、わざと誤解しただろ今。なるほどね。というか小春は何しに来たんでしょうね。俺が大まかに事情を説明する間、あの子杉浦小春はずっとこちらを睨んだまま、けれど前みたいに自分から近寄ってこなかった。届かない思いに伝わらない言葉に、そして分かってくれない大人よ。色男、年下殺し、犯罪者。黙れ。それはきっと俺の隣にいる、遠目から見たら美人に見えなくもない、しかも見ただけじゃ性格もわからないこの女がいるからで。かといって前とちっとも変わらないあの様子じゃ、このまま校門をくぐる時までそうやって見逃してくれるかというと。泉、ちょっとコンビニででも時間潰してて。どうすんの？話してくる、すぐに終わるから。深呼吸を一つ、そして重く沈む気持ちを奮い立たせると、まっすぐと彼女の方向へ一歩を踏み出し、まあまあ待ちなさいって止められると思った。はい。シャツの襟を思い切り引っ張られ、一瞬で目の前がふわりと暗くなった。ねえ春樹、ここは一つ私に任せてみない？嫌な予感しかしないよ。
お断りだ。なんてことしやがる、死ぬかと思ったぞ。なんてどうせスルーされるツッコミは振ることすら無駄だと分かってるので省略。理由はどうあれ、というかこれは間違いなく俺の責任だ。それに部外者に任せたらあの子にまた何を言われるか。向こうだって部外者なんでしょ。え、なら私が出たところで部外者同士文句を言われる筋合いはないんじゃない？あ、いや、それは確かに一理ある。その正論を言ってしまったらきっと彼女の闘志にさらに火をつけてしまうことになるだろう。だって俺ならきっとそうする。それに女の子同士の方が話が通じやすいと思うよ。どうせ春樹すっごくお堅い言葉で突っぱねてますます相手の怒りを買ってるんでしょ。見てたのかよ先週。春樹のことをよく分かってますね。ね、ここは私に任せて。どうするつもりなんでしょう。泉の方もここでの無駄なツッコミは控え、シンプルに本題を切り出してくる。要するに真面目に彼女と話をしに行くつもりのようだった。ハルキ、私以外の女の子と話すの苦手でしょ。任せて、見事一宿一飯の恩義に応えてみせるよ。俺、飯食わせるとも止めるとも言ってないんだけど。さあさあ、ハルキはスーパーで夕飯の買い出しでもしてきて。その間に私が平和的に話をつけとくから。泉、そこまで甘えるわけにいくかよ。お前なんかに任せたら話がさらにややこしくなるだけだ。それじゃあまるで俺が逃げてるみたいじゃないか。あの子一回しか話したことないんだけど、かなり真面目で融通が効かなくて自説曲げなくて説得するの大変だと思う。なんて、いろいろと頭の中に浮かんだ断りの文句を押し殺して俺が送ったのは彼女と接する上でのアドバイス。大丈夫大丈夫だって、私そういう気難しい人間の相手は慣れてるから。いつも春樹の相手してますからね。だから泉は俺の気持ちが一歩後ろに下がったことをきちんと感じ取ってくれた。このあたりの呼吸は半年レベルの知り合いにしては本当に貴重な存在だと思う。最後にちょっとだけ意味のわからないことをつぶやくことを除いては。一切春樹を交えずに一人で話しに行くんですね。お待たせ、さ行こうか春樹。どうなったんだろう。どうだった、彼女怒ってただろう。正門のところで別れてから30分、やきもきしながら駅前で待つ俺のところに泉はいつも通りのだるそうな笑顔で現れ、いつも通りの仕草で買い物袋を覗き込んだ。うん、いい子じゃん、すごく物分かり良かったよ。その口調もやっぱりいつも通りで、全身が疲れと重さに包まれた俺のケースとは明らかに違う結果だったことが伺えた。春樹の態度についても納得してたみたいだし、もう二度と来ないんじゃないかな。一体どうやって説得したんだ。別に普通に話しただけだけど。普通に何の話を話したのかが気になるよね。そうなのか、俺の時も普通に話しただけのはずだったんだけど、やっぱ泉の言う通り女同士ってのが功を奏したのか。どうしても感情的になってしまう当事者より冷静に話のできる部外者の方が効果的だったのか、それともまるっきり融通の効かなそうな相手には逆にこいつの適当さの方が通用するということか。さて少し遅れちゃったけど夕飯にしよっか。で今日は何をご馳走してくれるのかな。何の話をしたのか教えてほしいな。いろいろと釈然としないところは残るけど、事実として泉は意気揚々と引き上げてきた。いや、カレーにしようかと。それなら作れるし。またしても俺の心の重責を取り除いてくれた。おお、やった、さすがは親友、初っ端から私の好物引き当てたね。そもそも
泉に苦手があることを想定してないから。いつ学食に行っても美味しそうに何でも食ってるし、俺の金だとなおさらその傾向が強いし。さあ、じゃあ行こうか。確か春樹のマンション西口の方だよね。その泉、ん、悪かったな、嫌なプライベートに付き合わせて。いいってば。春樹、私だから任せてくれたんだよね。こういうところは結構鋭いね。そうなのかな。確かに結果としてはそうだけど、そもそもこんな他人の面倒事をわざわざ背負おうなんて酔狂な人間がいることが。今回の当事者は全員そんな感じだけど。そんなことよりも早く帰ろう。私もカレー手伝うから。せかしたり味見したりおかわりしたり。もうちょっと手伝うという言葉にふさわしい行動をとってくれ。それでもやっぱり先週末よりも幾分軽い足取りで、俺はマンションへの短い道を歩き始める。当然のように隣に並ぶ泉と共に。ああ、思った通り片付いてるね。なら、そのイメージを保つために協力しろ。要するに、しらかすな。結局、なし崩し的に泉を部屋まで上げてしまった。よく考えたら、この春樹の部屋にやってきたことがある友人って千秋だけなんじゃないのか。それどころか、俺は今そんな予期せぬ来訪者のため、一生懸命じゃがいもと人参と玉ねぎを刻み、煮えたぎる大鍋に放り込んでいたりする。掃除も行き届いてるし、これじゃあ長い髪の毛とか見つかんないかな。お願いだから、想像した通りのリアクションをするのはやめてくれ。そういえば、この部屋に女がいるのって何ヶ月ぶりだろう。そもそもこの部屋に上がった女といえば、イオと目の前の女と全部で3人。あ、アルバム見せて。アルバムどこにしまってあるかな。誰か上がったことあるんですね。気になるな。刹那か。そういう恥かきアイテムは全部実家に隠匿。もちろん電車で10分のところに住む母親はその3人の中に含まれるわけがない。ぜーつまんない。安心しろ、夕食が終わったらもっとつまらない時間の幕開けって。いきなり寝るな。暇なら手伝えよ。でもさ、人の家のキッチンって使いにくくない？人の家のベッドもぜひ使いにくく思ってほしいものだけどな。ああ、そっちは平気。私、枕変わっても全然気にならないんだよね。そりゃ研究室の冷たい床で平気で寝るやつが今さら枕をうんぬんしたところで。前から言いたかったんだけどな、泉。ん？お前生活能力ないだろ。そうなんだよね。卒業したら誰か囲ってくれないかな。いや、あのな、久々に繰り出した俺の説教も日々自由に生きる泉にはまるで通用しない。ねえねえ、春樹、あんた私のパトロンにならない？将来有望だよ。何のパトロンですか？そのお前の有望な将来ってのは、せめて大学は卒業してるんだよな。お、ギターめっけ。自分で振った話をいきなり投げ捨てるな。本当に自由人ですね。本当に大丈夫か、この極楽トンボ。このままじゃ卒業後社会に出ても今みたいに日々自由に生きてるような気がしてならない。まあ、そもそも卒業どころか進級すら怪しいからこそ今ここにいるわけだけど。なあ泉、お前万が一大学を卒業することができたら。万が一。で、人の話を聞けよ。ねえねえ、後で弾いてみてよ。ギター弾いてる春樹見てみたい。お前、何のためにここに来たのか忘れてるだろ。ちょっとだけだって。わかった、真面目にレポートやるから。その代わり終わったらご褒美に弾いて。やめたんだ、ギター。春樹ももうギターは弾かないのかな。もったいない。別に、もともと大して上手くなかったし、
だから何の未練もなかった。そうなの？うん、そうなんだ。そうだよ、未練なんかない。あんなに練習したけれど、あんなにしごかれもしたけれど、でももう弾けないんだ。だって楽しくないから、嬉しいって思えないから、二度と思い出したくないから。孤独な歌い出したぞ、届かない思い。振りを知ってるのな。お、どうしたの、ハルキ。わざとやってるよね、千秋。指を切った。しかもかなり深く。その歌けれど、口をついて出たのはそんな些細なことなんかじゃなくて。ああ、届かない恋。ほら、先週から大学のミニ FM で毎日流れてるじゃん。指先が真っ赤に染まっていく。なのに傷の痛みなんか全然感じない。1年の冬の時に初めて聞いてさ、一発でハマったんだよね。そうなんだ。別の鈍痛が胸に広がっていくから。ボーカルも曲も好きだけどさ、特に歌詞が気に入っちゃって。決してうまいわけじゃないけど、なんか来てね。ふん。だからフルコーラス歌えるよ、私。指先に冷たい水が流れ、染み出てきた血を洗い流していく。ちょっとだけ舐めた血の味が今頃になって口の中にゆっくり広がっていく。ねえねえ、そういえば春樹って付属からの持ち上がりだったよね。そうだけど、俺の血ってこんなに苦かったんだっけ。じゃあさ、実はこの歌リアルタイムで聞いてたりして。確かこれって3年前の付属祭でたった一度だけ。多分聞いてないと思う。そうなんだ。ああ、勉強ばっかでイベントとか興味なかったし。完全に気づかれてますよね。千秋も客席で見てたからね、付属の学園祭の時に。はい、ってことで今回は千秋との一日でしたね。ほとんどそれしかやってない気がするけども、結局小春に千秋はどんな説明したんでしょうね。そこだけがすんげー気になるんですけど、なんか余計なこと言ってそうで怖い。さあ、この届かない恋、やっぱり千秋はわざと歌ってましたね。春樹がこの思い出を封印してることを確認するためにここで歌ったのかな。そういう節が前にも何かありましたもんね。あ、そうそう、ラジオの下りの時かね。大学のラジオで流れてる時にラジオを消したりつけたりを春樹とやってましたからね。千秋はどうして春樹に近づいてきたのか、多分興味あるから近づいてきてんでしょうね、これね。はい、ってことで、この千秋の春樹ん家への一泊お泊まりツアーの続きは次回見ていきたいと思います。じゃあ今回はこの辺で。この動画を面白いと思っていただけたら、チャンネル登録と高評価ボタンを押していってください。また皆様からのコメントが励みになります。ぜひよろしくお願いします。ではでは、お疲れ様でした。